こんにちは、あやです。今回の企画はじゃーん、これみんなほとんど新車。今日はここ J トレードさんに来てます。現行車苦手です。はい、 J トレードさんお邪魔してます。じゃあちょっとこのバイク、すごいバイクばっかりで、ちょっと J トレードさんの社長にお聞きしたいと思います。お願いします。社長、こんにちは。いつもありがとうございます。喋りすぎるとまた視聴者の皆さんに怒られるので、今日は言葉少なめであやちゃん立て立てでいきたいと思います。いえ、社長いろいろ教えてください。これは CB1100R って言って、ホンダの当時のフラッグシップのオートバイになります。当時そうですね、世界中でホンダが上なのか、川崎が上なのか、ヤマハが上なのか、どこが上なのかって、こうレースでしのぎを削ってた時代、特にヤマハさんとホンダさんというのはすごく戦われておられたんですけど、でアメリカでは特に川崎さんとホンダさんで、ヨーロッパ、欧州ではホンダさんとヤマハさんっていうのがもうすごく戦っておられました。そんな時にね、ホモロゲーションモデルっていうんですけど、市販車を使ったレースっていうのがあって、それの出場資格を得るために、作られてたオートバイたちがこの CB1100R というオートバイになります。いやー、これ新車だって、あやちゃん。これそう、これは CB1100R。 そうですね、これが RB、RB、RC、RD って言うんですけども、これ全部新車なんですよね。ノーコメントで、それも新車って言ってしまうとまた新車ですなんですけど、1台だけちょっと新車というか、これはまたこのオートバイで、レースをするために設計されてて、さあ間に合うか間に合わないかっていう時に、このカウルの製作が間に合わなかったんで、カウルなしでなるほど。先にオーストラリアにだけ送られました。オーストラリアといえば、ワインガードナーじゃない。そうですね、ワインガードナーさんが当時このオートバイで戦われてレースをされて、その時カストロール6ナワーっていう6時間耐久レースを優勝して、やったホンダが復権したというか、ホンダがナンバーワンになったというオートバイの、これは当時 T カーと言われてます。なるほど。予選は使われました。っていうことは、これレースに出たここ難しいですけど、一応私はそう聞いております。もともと持たれてたオーストラリアのコレクターさんからそう聞いて、そこで私が直接買ってきました。なるほど。で、その時に間違いないであろう理由は、実はレースが終わった後、全てのパーツを新品で HRC の方が組み直して、で新車に戻して、置いて帰ったっていうことで、実は部品も当時は車もう1台組めるぐらいの部品を一緒に販売していただきました。だって後ろのシートだってわかる？レース用の、ね、シングルシート。これマフラーも綺麗だし、これこれがそういった、いわゆるこのオートバイを作るきっかけになったレースに、のためのオートバイだったと。で市販車モデルは、カウルが出来上がってきたのでカウルがつきましたと。でそれの新車です。どうやら新車です。どうやらあれも新車です。でうちは中古車もたくさん扱っておるんですが、ちょっと最近ご好評をいただき、売約済みをいただき、実はもう1台RD もあったんですけど、売約済みをいただき、もう納車された。ちょっとお客様が決まってて映せないんで今とさせていただいてるんですけどもそういった形になってて、じゃあ売り物ないんかって言ったら今これしかないです。こっちは売り物じゃなくって、いや売り物じゃないのかって言われたらどうしましょうっていうか、一つだけちょっと寂しい話がありまして、これ4台を一緒に買ってきたわけではなく、いろいろな思いの中でこれを手に入れ、次はこれを手に入れで、前のオーナーさんからのミッションで俺全車種欲しいなって言われた方がいらっしゃいまして、手に入れという形で揃えていったものですので、今のところ、販売するというよりはこの4台が揃ってるのは
新車で揃ってるのは世界中どこにもないんですね。だからこの4台がまあ4台を離れ離れにならないようにうわこの4兄弟が一緒に入れればと思って、ひっそりとここに置いてます。もう社長の愛情じゃないですか。そうです、もうそれだけですね。だからこの4台が離れ離れにだけならないようにするのが僕の仕事かなというふうには思ってます。すごいよ。しかもあの奥なんてこれなんかワインガードなんか乗っとったバイクで昔このオーストラリアでマテッチレーシングチームっていうところのオートバイということで一応サインもいただいてます。ワインガードのあのサインじゃん。これ昔あれなんですよ、オーストラリアのクリスティーズのオークションで僕が落札しました。はい、クリスティーズに出てた出品番号付きです。だから本も残ってますね。僕が20代20代の時に買ったんですか。はい、オーストラリアで、じゃあもう20年はい、もう以上前です。はあ、パッソル2みたいな感じやね。マッソル2よりもっとすごいか。本当になかなかね、お客様来られても僕は何も言わないと気づかない。はい、火を隠すなら林の中ということで、いや本当に誰もねこれ新車やけど気づかれてないので、もう十分うちの中古車はもうレベル高いですから。いや普通のものでも十分。これ新車で、はい、これは中古車、はい、中古車です。なのに、はい、めっちゃ綺麗だよ。いやもうそうなんですよ。いいものを用意させていただいてるので。これも程度がいいよ。程度がいいっていうレベルじゃないよ。レベルじゃないですよ。むっちゃんこ綺麗だもんね。一応ここにレスター済みって書いてあるけど、もうそんな問題じゃないぐらい綺麗ですよね。1981年式。やばい。1981年。はあ、すごいね。これも本当に綺麗だもんね。むちゃくちゃ綺麗。ちゅうことはこれ新車っていうことは、この頃の新車ってメーターは？メーターは本当だ。すごいすごい。00005。これは5キロ、5マイル。5キロですね。5キロ。欧州仕様なんでマイルはないと思うんで。はい、これはキロです。5キロだよ。走行距離5キロ、あやちゃん。5キロ？5キロ？5キロ、5キロ、3キロです。3キロ。マジか。すごい。でもこれは1620。これでも走行距離少ないよね。1620キロ。一応少し走られてることなんですね。きっとね、イチローさんもいつもサーキット走られるんで分かると思うんですけど、ガソリン満タンにしてサーキットで練習走行空になるまでしたらあっという間に距離は行くので、そうですよね。はい、一応レースウィーク1週間ぐらいは走ったサーキットにあったと、新車で。でその後はもう一切走らず、元に戻されたものをコレクションされてたという風な車両になります。すごいね。ここにこんだけ揃っとるのはやばいね、あやちゃん。やばいね。これは、この奥の2台は同じバイクではない。なんかすごくそっくりだけど、でもカラーリングがちょっと違う。全然違うし、ちょっとこう細身になってる気がする。そうなんですよ。ですよね。面白いところで言うと、一番最後のオートバイっていうのは、完成形なんですが RT の一番最後は、実際レースは走ってないです。あ、そうなんですか。もう83年といえば V 型エンジンなんですよ、ホンダは。だからレースも V なんですよ、もう。だからもうこのエンジンで本当に実際のレースっていうのはもう、ここまでなんですね。ここまで。はい。でここまではスイングアームも鉄のスイングアームというか、鉄というかね、こう丸いパイプのスイングアームなんですよ。パイプのスイングアームだ。であそこでスクエアの角のスイングアームに83年は変わる、最終型は。いろいろなところがねアップデートされてまして、毎年毎年その年その年の技術を争ってたっていう感じですね。本当だ。すっげえね。でこれ実はタンクは全部オールアルミタンクだわ。もう軽い軽量のアルミ製タンクで、中で耐久走らないといけないので、ガソリンも揺れないように仕切り板が入って、仕切り板が入ってるんだ。だからね、まさにレースのためのものがされてて、であとはちょっとずつなんですけど、皆さん細かいとこですけども、バンク角を稼ぐためにジェネレーターとかそういうところのケースを少しずつこうカットしたり、するんや。もう1センチ5ミリちょっとずつ毎年バンク角も上がってるんです、ね。なるほど。
確でかにあれが一一番生懸命いろんなところ日進月歩で上がっていっててナローになっていったりとか、あとまあ最後はレースに出てないからできたのか、僕はちょっとそこのことは分からないですけど、カラーもパールカラーとかね、だんだんこうちょっといいものに変わってなるほど。これは普通だけどパールだ。ここまではソリッドなんですよ。なるほど。はい、だからちょっと高級ティックに一番最後のやつは高級ティックになってる。になってるというでここまでは本当にレースで走って毎年優勝してるいいバイクです。へえ、すげえね日進月歩ですね、本当に。すごい。当時は本当に毎年やっぱ良くなってたって皆さんおっしゃるんで、はい、これもホンダ。これはホンダでまさにエンジンは、この進化していくこの F 系のエンジンになる一つ前のこの CB の K シリーズのエンジンのファイナル系で、しかもちょっとビッグバルブが入ってる北米向けの、似たような歴史なんですけど北米で、勝てないということで少しでもいいエンジンをということで初めて集合感をつけてアメリカで販売された CB 系の、F の始まりみたいな感じですかね。でもエンジンはまだ F じゃないんで、集合感だからこれは右左にマフラーあるけど、はいこれはもう右だけだもんね。こっちにマフラーがない。本当だ。これ77年になります。 1977年。これの方が古いです、もちろん。だからこの CB750K シリーズの時代の最終モデルのエンジンで足回りはやっと F になったって感じですかね。だからちょうど変わっていく途中っていう感じです。あとね、僕これなんかあれターボって書いてあるよ。はい、これターボ車。はい、ホンダのターボとヤマハのターボ車ですね。並んでる。ターボエンジンってバイクにターボエンジンって聞かないな。あ、確かにそうだ。これは珍しい。だって今のバイクでターボエンジンなんてホンダで聞いたことないよ。は CX650。しかもマフラーのところにターボって書いてある。書いてある。へえ。本当当時ですよね。これも1983年と83年なんですよ。で83年のモーターサイクルショーではターボ対決なんですね。各メーカーターボをつけるとか、もう新しいものという時代ですね。すごー。もうこれはもう限定生産された希少な650ターボ。すごい。あ、こっちもこれ CB7 半 F ターボ。それは研究開発用だったオートバイで、研究会。はい、開発車で残ってそれもだから新車でタイヤも新車の当時のまま、走行距離も少ないで、車外のボルトオンターボをつけて当時研究に使ってたっていうのが残ってました。いや、もうね、もうすごい。もうシートもこれ年代めちゃくちゃ感じるじゃん。ちょっとレトロな感じが。これレトロだよ。いやー、いいですねこれはびっくりだね。これもう7半って書いてあるけどさ。ドキドキしちゃうね。それは CB754 の K0 砂型っていうやつですね。サンドキャスト、砂型。エンジンが砂型鋳造なんですね。は大体、昔っていうのは、今でもね4輪でもアストンマーチンさんとかまだ砂型鋳造のエンジンもあるんですけど、こういう、砂型っていうのは結局量産には向かないんですけど、少量生産が簡単に変更も効いていくという形で、要は砂の型の中で鋳造してるんですよ。アルミ鋳造したエンジンです、で、それで最初の型を取ってこのエンジンを開発しました。で、悪いところを全部出尽くしたというか、どんどん改良を行って、でもう半年も経った頃には大量生産が決まっているので金型鋳造で同じバイクなんです、これは。で同じ年式なんですけども、もう生産の最初の早い約8000台は砂型鋳造で、それを超えてからはずーっと販売が終了するまで金型鋳造でエンジンは作られてます。もう見てくださいよ、砂の型、もうまさに砂で作ってるんで、砂の中にアルミを流し込んで作ってるんで、全部砂のザラザラのままです。ああ、これまんま。はい、あ、本当だ、すごい。これそっちはもうツルツルや。別の型の中に入れて作ってるんで、金型。ツルツルや。はい、だから工業製品としては大量生産向き。これは最初の試作車から、大体試作車って砂型で作られるんで、すごい。すごいね。皆さん人気の CBX400 っていうオートバイもあるんですけど、それもなんと最初の
最初のそういうプロダクションモデルみたいな最初の希少なやつだけは砂型です。研究開発用は。すごい。あやちゃん、あとこの後ろのバイク何気筒これ6本もあるよ。6本でかくない6気筒。これは CBX 1000 6気筒エンジン。でちなみにこれ6気筒に6本出しのマフラーつけてます。ちょっと見にくいんですけどあ本当だ出口が3本だ6本です。お、これ3本。こっちも3本分かるかな。おわー、すごい。あー、本当やねいやー、すっげえなと思った。この横の GL1000 っていうバイクもこれなんかはい、水平対向エンジンです。水平対向エンジンだよこれ。はやちゃん、まるで86。すんげえねこれ。すごい。すごいじゃん。迫力の水平対向エンジン。これはすごいな。いや、びっくり。もうね、ここに置いてあるバイクもうどれもびっくり。ちょっとうわ、これもスズキの何 RE5。このマフラー見てこれ。すんげえ長い。ロータリーエンジンであいちゃん。そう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 。これ見て、このエンジン。これか。ロータリーエンジン。こんな珍しいバイク、すごい。なかなかロータリーエンジンだよ。見たことないですけど。いや、もうスズキのロータリーエンジンなんて僕は初耳でございます。なんかロータリーエンジンって言ったらマツダの。ああ。そうですね。これは確かワンケル社かな。ドイツかどっかのエンジンのパテントをスズキがその頃借りて作ってたんだと言います。間違ってたら大変申し訳ないです。ただこのロータリーのスズキのロータリーっていうのは結構存在してまして、知る人ぞ知るオートバイです。ただ元気に走らすことがすごく元気に走ってるオートバイっていうのはすごく少ないので、このオートバイはアメリカでワンオーナーで残ってたものを、当社が今からきっと8年ぐらい前に8年から10年前に輸入しました。で愛知県のお客様に納車をしまして、で愛知県のお客様が1回2回3回ぐらい車検を受けられたんですかね。2回ぐらい受けられたんですかね。で今回乗り換えで今現在委託でお預かりしてます。これはもういつでもレディーゴーで、走っていただける素晴らしい状態の、これはもう本当にお得だと思います。っていうのはもう前回のお客さんだから海外ワンオーナー、日本ワンオーナーの合わせて2オーナーでもう履歴がしっかりしている、もう整備にしっかりお金をかけていただいている、もう日本で普通に走れるオートバイです。もうタイヤなんかももう普通に今減ったらタイヤ交換の、もうこれも全然現役のタイヤです。本当だ、これ現役のタイヤだね。現役のタイヤです。もうだから普通に走れます。すごい。すごいな。これもあやちゃんみんながびっくりするよ。川崎 Z1。これ？もう Z1 って Z2 って聞いたことない。あります。これの Z1 だもん。もっと珍しい。それの前。Z1、Z2 っていうのはなんか。Z2 っていうのはまずは 750cc が Z2。これは日本で売られてたものです。で Z1 っていうのは、実際は世界で先に Z1 っていう形で 900cc で世界で販売されてました。で世界で販売されている中で日本は当時 750cc 以下のオートバイを国内販売とするという自主規制があったので、750cc にこれをダウンサイズして売られてたのが Z2 です。なるほど。だからまあ Z2 よりもこれの方が古いです。特にこれは初期型の中でも72年の数百番台というようなオートバイなんで、もうついてるパーツ一つ一つが非常に珍しいものになります。めっちゃ希少ですね。はい、本当にすごい。ありがとうございます。大役済みとなっております。じゃあ次もう納車する準備に入って。そうですね。これからきっちりこれを当社としてはこれを一度全てきれいにばらさせていただいて、で今回のお客様はこのオリジナル度を大事にしたいということなので、タイヤなんかはもちろん使えません。ただ、全てのブレーキでも全てばらしてできれいにオーバーホールさせていただいて、こういうところは塗装は一切しません。そのまま我々はホコリを落として中をグリスアップして
このままの見た目で組み上げていくと。もしエンジンの内部にも手を入れないといけない場合でも塗装は一切しません。このままバラバラにして内燃機はきちっと仕上げた上で、またこのようにこの色のまま戻します。まるで当時からその過ぎてきた雰囲気を落とさないように仕上げます。はい、そういった仕上げをこのお客様も望まれてますし、うちもそれを、一番のオリジナルとして、はい、させていただいておるもんですから。みんなあやちゃんより年上君たち先輩他にもはいパストル2の新車とか新車すごいよね。パストル2の新車だよ。はい、こっち。はい、この動画とか、あとまた面白い車乗ったね、あやちゃん。はいはい、こっちの動画とか。はい、そうですね、もう必ず、買い取ってくれと言われれば、我々も全力で買い取ります。で、あとそれ以外にも、思い出であるとか、自分が大事にしてきたコレクション、こういったものを今、世界に向けて販売を出しておりますので、どうぞ気軽にご相談いただいて、委託もきちっとお預かりいたします。すべてお客様のために頑張りますので、よろしくお願いします。はい、じゃあ J トレーサーさんの連絡先、ここに、はい、載せておきますんで、ぜひよろしくお願いします。お願いします。